に。他メンツがないもんな、プライベートは。大倉ね、たまに飲むんだよ。あ、そうか。たまにね。うん。ほんまに。たまに飲んですげえ酔っ払ってきたら、俺のこと、鼻水木くんって呼んだ。誰も言わないな。鼻水木くんって呼ぶ。とりあえず、今やってる映画のタイトルで呼ぶっていう。そうそうそう。名前だけ聞いたら、ほんま鼻水垂れてる子やん。鼻水木くんって。